最新の週間天気をお伝えします。この先も周期変化となりそうです。この先水曜日、木曜日、金曜日と日差しが届きますが、週末になると再び天気が崩れる予想です。連休初日は広く傘の出番となりそうですね。また日差しが出てくるタイミングをうまく使ってください。予想最高気温見ていきますと、この先は平年並みか平年より高い日が多くなる予想です。長期連休中25度を超えて夏日となる日も多くなりそうです。服装や上着で上手に調節をしながらお過ごしください。